はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。イース8ラクリモサオブダーナ、やっていきたいと思います。第2部が始まったところで何すんだっけ。今宝箱らしきものが見えたな。これはなんだ。あ、別に取れるものじゃないのか。冒険日誌とかでね見れるんですよ。出発前にサハドに声をかけよう。どこにいるんだサハドは。あ、ここあれじゃん、洞窟の中じゃん、よく見りゃ。なるほど、ここも拠点になるのか。ああ、椅子みたいなのができてるね。こういう寝床かちょっとやだな。なんか虫とかいそうだしね、こういう洞窟の中。あれ、ここ閉鎖されてる。あ、閉鎖されちゃってる。ああ、獣が出てくるから閉鎖したのか。で、ここにいるね。まずドギから話すか。てか、どっちでもよかったのかこれ。むさ苦しい男二人で。これ拾ったんだ似合ってるだろ、拾いもんだよ。あんまりお腹が減って朝目覚めるってことないんだけどな。腹が減ったから目が覚めるって全然経験ないっすね。人のせいにするな、僕じゃない釣りか釣り。村の中ってなんだよどこが村なんだかさっぱりわからん。これ何、鍛冶屋っぽいね。すげえな、一日ででもこれだけ作ったのか。パーティーは3人か。これは何？あ、お薬を作るのね。ヒールポーション、ヒットポイント 60% 回復、パーセンテージか。まあそれも1個持っておくか。え、空き瓶が必要なんだ。瓶がないね、瓶が。毒消し草、一応1個作っておく。他の施設。こっちはなんかあるけど全くわからん。あ、資材置き場、倉庫の決まり事。ああ、なるほどねてかどうやってさ文字書いたの。アイテム交換、素材アイテムね。なるほどなるほど。まあまだ大丈夫かな。これはなんだ、すげえな、ドギは本当に。
で、ここがなんか鍛冶屋みたいな感じになってるな。美味しい料理が作れそうだった。こんなとこで料理作らねえだろ。やっぱり素材か。鉄鉱石、俺も鉄鉱石拾ったな。そういえば試してみよう。早速武器の強化、素材を使って武器の強化ができる。なんか今回こう発展していくのがいいね。ショートソード、お、すげえ19になんの。めちゃくちゃ上がるじゃん。強化する。ショートソード、あ、レベル2になってるね。レベル3にするには、あ、レベル3でマックスなんだ。いやでもさ、これできるよね。強化しよう。いや、めちゃくちゃ攻撃力上がったよ。レイピア、やっぱり鉄鉱石なんだな、必要なのは。ヘビーアンカー、ディフェンスが下がるじゃん。マジか。まあいいや、この2人の分は。あれ、こっちは何があるんだっけ。特にまだ何にもないのかな。村が発展してくるとこっちの方もなんか施設とかできそうな気がするけど、今は先に進みますか。目的地的にはどこになるんだ。え、まだ用事が残っているって。何が残ってんの。ここ、ここ跳躍でしょ。あ、こっちか。まあちょいちょいね、ロードが入るのは気になるけど。浜辺に来たアドルたちは漂流物から釣りの仕掛けを作り、サハドに教えを乞いながら釣りを始めるのだった。こんな浅瀬で釣れんの。魚の活動時間ってさ、めちゃくちゃ朝早い気がするんだけど。魚がいたか。いた。だってさ、海とか行ってもさ、こんなところまで魚来ないでしょう。釣り餌10個、ミミズだったの。俺魚はね、触りたくないんですよね。釣り、投げ込むポイントを決めて丸でキャスト、魚がかかったら丸で合わせよう。丸や L ボタンで釣り竿を操作して釣り上げろ。魚影っていうのかな、これ。魚影のある場所には必ず魚がいて大物も釣りやすい。探索中に水辺を探してみよう。ある程度釣り上げると魚影は消えてしまう。魚影がない場所でも釣りはできる。ただしアイテムや変わったものを釣り上げてしまうこともある。変わったものって何。それはそれでいい気がするんだけど。釣り、さて、ああ、こういうことね。で、ここにポイッと投げて、何が釣れるかな。え、で、どうすんの。ちょっと遠くに投げすぎたか。お、なんか来たね。連打、連打っていうほどの連打じゃないな。サディーナ 16.9 センチ、ランク D、 薄い皮、白肉。え、もうさばいたってこと。その場でさばいたのかよ。で、みんなさ、同じポイントでやってるけどさ、効率悪くないかそれ。
まあ食いついてくれればいいけどね。食いつかないとただ暇な時間を過ごすだけになると思うんだけど。釣り竿、釣り図鑑、いっぱいあるね要素が。でも魚を調理できる人がいないと。あそこにいるね。さて、どうどうこれ、何が釣れるかな。遠くてよくわからん。してきた。まあ多分小さい魚だからあんまり連打もしなくていいんだろうな。ボレ 26.2cm、 分厚い皮、岩塩とか。なるほどなるほど、なんかハンター生活みてえだな。まあ、今はそういう方が流行るのかね。さて魚を食いましょうか。ってか火できてねえじゃねえかよ。もっと充実させたいところだ。頼むよドギ君。見ての通りだぜって。全然見てもわからん。え、火は？なるほど、魚介のスープ。アラは取っておいてくれ、後でうまい出汁を取ってやるぞって。もう何を言ってるんだかさっぱりわからん。外で過ごすことが多いからね、まあ、冒険家にとってはこういう知識は重要でしょう。魚介スープのレシピ、料理レシピと素材が揃っていれば、焚き火のある場所で料理を作れる。料理はパーティー全体の体力を回復し、さまざまな支援効果を与える。ただし効果が持続している間は追加で行うことはできませんと。火はそう簡単に起こせるものなの？まあ確かにね、食料は重要だからね。水はどこで確保してんだろう。そこら辺の川の水でいいのかな。なんでバルバロス船長だけ別行動を取ってるんだ。料理すると。どこだよ。なんか地図見てわかるとかないのかな。なんかあそこにびっくりマークがあるね。ってことはこっち？全然違う。こっち？こっちか。あら、あれは。なんか変な鳥がいるんだけど。おはようございます皆さん。おはよう、おはよう。お、今その鳥が喋ったのか。オウムの一種のようですが。妙に慣れていますね。無人島で
育ったせいか全く人を怖がらないようだ。てかむしろいきなり人を見たら怖がるもんだと思うけどね。名前か。相談事が多いね、この船長は。その書くものはさ、どこにあんの？そう簡単にさ、ペンとかはないと思うんだけど。なるべくこういうのもチェックして収集していきましょう。クエストか。依頼者にはちょっと緑っぽいびっくりマークが出ると。関連する場所はミニマップ上にまたびっくりマークで表示と。依頼者の好感度がアップって何？まあまずは一応見てみますか、この掲示板を。ベッドの作成、ああベッド欲しいね。報酬ウッドシールド欲しい。備蓄用の素材、報酬防獣爪って何？しなやかな木が3つか。あれこれどうやって見るんだ、見るんだっていうかどうやって受けるんだ。話に行けばいいのか。ああなるほどね。ベッドの作成について、しなやかな木って俺持ってたっけ？持ってないからこういう会話になるんだよね。まあちょっとドギも話しかけましょう。依頼を受けてくれるのかってさ、依頼を受ける人俺しかいなくね、そもそも。なんか長い説明になりそうだな。物々交換を始めてみるとってさ、誰が物々交換してんの？獣から採取できる素材。なるほどね。よし、協力してやろう。濁った粘液が12個、軽い骨が8つ、結構必要だね。であとなんかしなやかな木も集めないといけないし、なかなか大変だね。これはでもあれかな、水晶石でワープした方がいいかな。あーでも戦いながら素材を集めるっていうのもありだよね。いえ覚えてない。南へ向かおう。覚えていて当然か。南にある浜辺、こっちが北だから南はこっちだけど、南とか行くとこなくね。ここ行けない、ジャンプで飛び越えられない。一旦こっちに出ればいいのかな。
すっげえ敵が来るな。あ、でももうこいつら弱えな。俺の強力ショートソードにかかれば軽い骨ゲット。いざ攻撃出せ、オウラバラッタ。お前さんらと会えてよかったぜ。行け。なんせこの精錬島に一人ぼっちかと思ってたからな。これだけ魔物が多いと確かに一人ぼっちだと大変だよな。少し静かにしていただけませんか。行って。このモグラの両親は皆こうなのでしょうか。岩が何気に痛いんだよね。かな浜辺は。魚が集まっていますね。まずねやっぱ地形を覚えないといけないよね。これ最初の浜辺。こういうのって復活してんのかな。復活っていうかこれはいけないところだった。いや、よじ登ってけよ。これくらいできるでしょう。赤いの発見。アデル発見。どうした？トリコ。ジョーちゃん、変な声を出さないでくれよ。私ではありません。どうやら上空から聞こえてきたようですが。こいつは確か。船長殿が言葉を教えていた大物じゃなかったか。ええ、そのようです。そういえばあなた名前は決まったのでしょうか。名前リトルパロ。俺様名前リトルパロ。おお、ちゃんと喋るじゃねえか。リトルパロ、それがあなたの名前なのですね。リトルパロ伝令役。伝令役？一体何のこと？伝令役、いろいろ伝える。ひょっとして伝令役のことではないでしょうか。俺様伝える。餌もらう。まだまだ訓練が必要。ああ。なるほどね。いや、無理でしょ。おい、アドル。なんかいいもん持ってきてくれた？餌よこせってさ自分で取ってこれないの。まあ力を貸してもらえばいけるはずだ。え、支援イベント。巨大な障害物などで進めない場合は漂流者全員に要請して道を切り開く。マジか。これだけの人数がいれば大丈夫ってこと？クエストがあるよ。え、落車は手伝ってくんないんだ。
ナシラズの海岸の倒木、必要人数5人、現在5人、やってやるぜ。さて、一丁やろうや。もうよ。鳥は何にもしねえだろ。ありがとう、みんな。消えた。なるほどね、漂流者の人数も集めないといけないのか。アドル、おお、そうか、空から見えればどこに何があるかってわかるからね。はい、というところで、じゃあ、道も切り開けたところなので、今回はこれで終了して、次回はこの先へ進んでいきたいと思います。